はい、どうもペーターです。信長の野望新政攻略やっていきたいと思います。まあ今回は、ね、攻略というよりは操作説明になるんですけども、僕スイッチ版の、信長の野望やっておりまして、スイッチ版で結構操作が難しいんですよね。はい、それの説明をしていきたいと思います。まあめちゃめちゃ簡単なねところはねいいかなっていうふうに思うんですけど、これは A でいけますよとか、これはスティックで動かしますよとかも、そんなんもういいかなって感じなんではい、そういうところよりもうちょっと気になるような説明をしていきたいと思います。まずね、皆さん何よりも気になるかなっていうふうに思うのがこれですよね。範囲選択、これ使えますよ皆さん、これ使えますよ。まあじゃあ例えば適当に出陣してみましょう。出陣します。はい、でおっと、いやーちょっと待って、いやー不覚を取ったわ。はい、で範囲選択ですが、例えばこういう軍団を今下に向かってるんですけど、こいつら範囲選択をして、いやこの下に向かってんだな、やっぱりこっちにしてくれるみたいな変更ができると。城攻めですか。まあこれはねかなり使うので、教えていきたいんですけども、こちら、L プラス A プラス左スティックでこういう風に四角を描きますと。まあ L と A は特に、まあ場所だけ最初の起点だけ決めて、ここで LA を押すプラススティックで、まあこうぐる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 どこをするか決めるっていう感じになるので、まあそこ起点に、右下の角もしくは右上の角左上の角をこうやってなんていうんですかね、選んでいくみたいな、まあ使ってみたらわかります。はい操作説明だけなんでね。はい、あとはまあこれはまあこれでいいとして、あとカメラのインズームアウト、これですね。まあこれは L プラス右スティックでございます。右スティック上でアップでアウトそういうズームアウトかになりますと。はい、これもね結構使いますし、あとは右スティックでこうぐるぐる回せる、こう酔うな、これ酔うな、はい、やめときましょうっていう感じでございます。あとはちょっと戻りますね。はい、であとはですね、上にビューが出てるんですけども、こちらですね、これここにいろいろメニューがあって、ここへの行き方がちょっとわからなかったりとかすると思うんですけど、こちらマイナスボタンで上に行くことができますと。はい、で左から順番に説明していきましょう。権限を押してみましょう。はい、権言でいいのかな、どっちかな、お許しかたじけない、まあ今何をしたらいいかっていうのを軽く教えてくれます。はい、まあこの言うこと聞いてたらしばらくは大丈夫かな、最初のうちは大丈夫かなと思います。その後にね、もうね、いや、上杉よりも武田攻めたいんだよとか、そういうのはね、もう自由にしたらいいと思うので、はい。で、さっきのカメラズームインアウト、ここでもできますと、ここでプラス、マイナス、プラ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 スみたいな感じでできます。まあ、絶対にね、こっちの方が楽なんで、こっちやりましょう。はい。ですね。で、次に、カメラ北向き、これはこう、例えば、さっきみたいにぐるぐる回してみました。ぐるぐる回しました。あれ、北向きどうなった、綺麗に、戻したいんだけど、で、北向きって感じですね。であと、本拠移動。これも一緒ですね。ここ。例えば、こっちってどうなったっけ、いや、ここ、こうなってんのか。いや、でも、本拠に戻るのめんどくさ。本拠に移動。あんま使わないですけどね。あんま使わないんですけど、まあ、こういうこともできますよと。はい。では、次、商業ビュー。とか、ビュー切り替えですね。ビューに関しては結構使うと思います。例えば商業ビューを押すとこういう感じで、自分の城が色分けされますと。でこういうこの色、青っていうのかな、緑っていうのかな、なんという色かちょっと言いにくい色なんですけど、まあ、この色になっていると 100% になってますと。で暗い色、まあ、こういう色ですね、この紫っぽい色とか、あとはそうですね、この黒っぽい色、こっちか、こっちもそうだな、この辺とかが、全然開発されてないところになります。はい、まあ、ここを中心に開発していくと、平均的にというか兵力が上がっていくかなっていう感じですね。逆にこういうところはもう開発できないので、まあ一旦、まあ、浄化施設でもさせておいてくださいって感じですかね。はい、それを国高でもできますと。
はい、これ石高と商業でこういう感じで切り替えて見ることができますと。はい、で次兵力ビューですね。兵力ビューに関しては基本的には自分のところを見ることはあんまりないかなって感じはします。まあ基本的に相手のところを見て、うん、北条やばいなみたいな、ここ8000以上だな、1万ぐらいあるなみたいな感じで見ることができますと。であとは、上位集落ビューですね。こっちに関しては、上位集落がいくつかありますと。で交易庫とか押すと交易庫のところが、色つきますと。で色がついてるところ、特に色がついてるところが立ててるところ、でこういう色付きがちょっと薄いところっていうのはまだ立ってないよ、立てれるよぐらいのところですね。まあよくここはあまり交易庫で使うことはあまりないと思うんですけど、金山銀山とかは、使うと思うので、まあ、金山銀山みたいな、あもう今の子知らんか、まあ、見てる方はね知ってると思うので、はい。でまあ金山銀山のところに関しては、まあ例えばですけど、ここ伊丹城だったら金山か銀山かがあるので、例えばこれを撤去して、鋳造所っていうのを建てれる、これがプラス475とか結構な、稼ぎになるので、まあ稼ぎが足りないって方はここを意識して作ると、まあ稼ぎはだいぶ楽になるんじゃないかなっていうふうに思います。はい、まあそれぐらいでここは見るかなって感じですね。あとは馬牧場ですね。馬牧場に関しては、騎馬レベルが上がるところになりますと、騎馬レベルプラス3上がるので、ここに馬術レベル、馬術スキルを持っている武将を集めて馬術レベル上げると、まあ、スムーズにレベル上げることができるって感じですね。はい、それに対して鍛冶町でございます。鍛冶町に関しては、ね、全然ないと思うんですよね。全然ない。マジで。これそうか。鍛冶町ちょっとあるな。こことかね。でも、合戦に使うってなると、多分ほぼほぼここ2つと、もう全然ないですよね。マジで。全然ない。これはそう。これ湖だもんな。うん。ないんですよ。鍛冶町って意外と。っていう感じで使うことができますと。はい、で寺南蛮寺に関してはこれはあんまり使わないと思います。大友家と、本願寺では寺と南蛮寺を使うことがあるんですけど、まあ、それはまあまたまあいいかな。はい、で温泉ですね。温泉郷っていうのは、まあ、基本的には、軍の兵力回復速度が上がるになるんですけど、例えば政策で、このどれだっけな、湯治療法、これですね、が、集落に温泉郷が15個いるってなってるので、温泉郷15個いるんだけど、あとどこ育てたらいいんだみたいな感じの時に、まあ、例えばここが暗くなってるとしましょう。そしたら津山城の、温泉郷を建てなきゃいけないと。そしたら温泉郷こう近づいていってみると、これですね、まあ立ってないところのが分かりやすいけど、立ってないとこあんのか、うん、立っとる温泉郷が立ってないところないんですけど、こうやって近づいて温泉郷を見ると、立ってなければここにカーソルを合わせると何パーで、温泉郷を建てれるようになりますみたいなのが出ます。軍の開発が何パーぐらい進んでると建てれますみたいなのが出るんで、あ、こちらの、はい、なので、そういうのを意識して作ってもらえると、早く湯治療法とかの施策が打てるようになるかなっていうふうに思いますっていう感じで使ってくださいと。はい、では、続きましてビュー切り替えで、次は道ビューでございます。ん？押せてる？はい、で道ビューに関してはちょっと使い道よくわからないかなっていうふうに思うんですけど、まあ個人的な解釈としては、黄色と緑の道っていうのがあるんですよね。ここ緑、この辺緑じゃないですか。で特に都会とかだと黄色の道になるんですけど、舞台数ですね、通れる舞台数が、あ書いてるな、これ 大道なのか大道なのか分かんないけど、型の水瀬かな、参戦可能舞台4って書いてると思うんですけど、まあ例えばこっちだったら合わせれる小道参戦可能舞台にって書いてるので、通れる舞台数っていうのが関係してます。
緑だと2部隊しか一緒に入れないけど、こっちだと4部隊一緒に入れるみたいな感じですね。なので、まあ、例えば城攻めるときとかに4部隊まとめていけるとか、ただこことかだったら2部隊しか行けないよとか、そういうことになりますと、これっていう感じになりますと、まあまあそんなに気にしなくてもいいと思います。はい。で、これよく使います。これ軍団ビューでございます。軍団ビューに関しては、その軍団の統治範囲というのが見れます。まあ、基本的には自分の大名隊で使うのかなっていうふうに思いますが、まあこういうのを使ってみてください。はい。例えばこの毛利元清軍団だったら春日山城は入るよとかいう感じで見れますと。こっちも、例えば星川藤高軍団だったら、まあ、このエリアが統治範囲だよみたいなのが見れると。まあこれは結構ね使うことになるかと思いますので、意識して使ってみると面白いかと思います。あとは外交ビューでございます。今全然外交してるところないのでわからないんですけど、あれば、ピンクの婚姻とか緑の同盟とかの線がビューンっていう風に伸びるので、そういうのを見ていただけると、いやこことここ同盟組んでんのかよっていうのが透明にわかると、はい、いう感じでございます。はい。あとは上見ていくと、次報告ですね。行動状況、労力とかですね、今労力何に使ってるのかとか、あと何日で使えるのかっていうのが一目でわかると。はい。あと国高どれぐらい上げれば労力が増えるとか、そういうのが分かりますと。はい。で、状況証報告というのを見ると、上司がこれだけ任命されてませんよ、もう後半終盤になってきてもめんどくさくなってきて全然上司の任命をしてないって感じなんですけど、まあこれに関してはまあ上司どこだって赤いびっくり出てるけど、どこが上司任命されてないんだっていうのが気になると思うので、まあここで見るといいかなっていうふうに思います。はい。で、愚心とか、まあ、ちょっとした履歴みたいなのが見えると。で、組頭の獲得勲功ですね。まあ、これに関しても、獲得勲功どれくらいもらえてるのかとか、あと、昇進前どれくらいだっていうのが分かるので、まあ、見ていくと、まあ、面白いっちゃ面白いので、見ておきましょう。まあ、作業内容までね、運搬とか巡回とかそういうのまでしてくれてるので、はい。ちょっと面白いかなと思います。そう、想像したら。例えば、組頭で織田信長が来て雑用してたらちょっと面白いなとか、そういうの、そういう楽しみ方もありなんじゃないかと思います。はい。ではこちら軍団状況です。軍団状況は軍団を作っていると、まあその軍団が今どこを目指しているかとか、そういうのが分かると。まあこいつらは内政してて何も働いてませんよというか、内政してるか働いてるんですけど、まあそういうのは別にいいでしょうっていう感じでございます。そういうのも分かると。で、自軍団の収支で今政策にどれぐらい使っていて、建築でどれぐらい使ったかとか、そういうのも分かるんで、まあ、まあ別にそんなに意識することではないと思いますが、まあ、使ってみたらいいかなと思います。で、この報告スイッチ版だと、ZR で、ワンタッチで開けますと、まあ、特にいらないかな、あんまり別に使わないです。はい。で、イベント一覧ですね。イベントオンにしている場合はここでイベントを見れます。はい。どうやったらこのイベントが起こるのか、これはあと黒田官兵衛がいないと起きないなとか、そういうのが分かると。もうほぼほぼ終わってしまっているので、はい、まあ、そういうのを見て、どういう風にしたらイベントが起きるよっていうのがここで見れますと。で、情報一覧ですね。これも例えば城、軍がどれが一番、どこが一番多いんだとか、まあ、全勢力の城って見たら他の城も見れるんで、まあ、南部の三の平城強いなとか、そういうのが見れると。例えば他の武将とか見て、まあ、こっちは自分の勢力だけど、こっちの武将のところ 全武将を見ると、まあ、兵力高い順は誰だとか、例えば、中世のところをやると、浪人が見えるんですね。まあ、身分でもいいかな。はい。で、浪人見て、今の浪人誰がいるんだ、誰を捕まえればいいんだというか、捕まえるってポケモンみたいだけど、はい。こういうの見て、強い浪人誰がいるんだ、お前、島津義弘浪人しとるやんけ、誘え誘えみたいな感じで、まあ、誘えって言っても、まあ、運なんですけど、ある程度は。はい。って感じでございますと。そんなもんじゃないか。はい。あとはもうこの機能、まあ、セーブロードとかの機能は、プラスで、ワンタッチで使えるので、使うといいし、あとはもうないかな。はい。あとはもうこの上のヘルプ見て勉強してもいいんじゃないかなと思います。こういうのも、勉強になると思うんで、全然見てませんが、僕は。はい。
っていう感じでございます。参考になりましたでしょうか。まあスイッチ版でね操作結構難しいので、まあ、ここの ZL とか、まあ、こういうのもね使いながらやっていくといいかなと思います。で、X で時間進めるし、あとは、Y か Y で標定とかこういうのを開けるし、まあ、ここで押すのとこうやったら白のあれですよね、メニューだし、白じゃないところ、まあ白のところでもいいけど、Y を押したらこういう任命事業とかしたら、まあ、全部のところでできたりとか、まあ、意外とみんな知らないんじゃないかなと思うのが、内政浄化施設のところで ZR を押すと今どういう設定をしてるかっていうのが分かるんですよね。攻撃委任とか委任とか、まあ、設定してないところっていうのが、まあ、上司がいないためなおかしいんですけど、まあ、こういうところだったら浄化方針設定してないから育ててないよとかが分かるっていうのは、まあ、意外とみんな知らないんじゃないですかね。はい、最後に参考になったかな。はい、あとはね、例えば領内諸作とかでね、武将探索とかして浪人探そうとか、まあ性も高いやつの方がいいんで、まあ、そいつが余ってれば使ってみましょうとか、石高増強でみんなどこどこ育てようとか、まあそんな感じじゃないですかね。はい、あとはね調略とかそういうのして、まあ、ちょっと今使えるところないって言われてるけど、まあまあそのとか、あとはなんかこの辺の愚心とかを、Y をしたらフォッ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 って消せるんですけど、まあ、ちょっと今ないんでできないんですけど、まあ、やってみましょう皆さんね。はい、そういうので、時間短縮してもらって、時間かかるゲームなのでね、皆さんやってもらったらいいかなというふうに思います。ちょっと長くなりましたがね。はい、ということで今回はここまでにしたいと思います。まあこういうのどうやってやってるのとか、言ってもらえればコメントで、お教えできるかなというふうに思いますので、どしどしコメントください。はい、急に大声になりましたが、はい。というわけで参考になりましたでしょうか。はい、ご視聴いただきましてありがとうございました。もしよろしければチャンネル登録と高評価よろしくお願いいたします。また別の動画でお会いしましょう。バイバイ。